こんにちは、ピクチャレスクです。ご覧いただきましてどうもありがとうございます。よろしくお願いします。以前にですね、ソフトの適用欄っていうところに検索して便利に使えるお話をしたんですけれども、それにはですね、その検索ができるということはそもそもですね、入力の元の形状ですね、この場合だとですね、物を購入した時に商品もしくはね、商品を仕入れた時なんか、私の場合材料仕入れになっているので、バッグ作る時の材料を仕入れた時なので、物材料になりますね。それを仕入れた時のこの黄色い部分ありますよね。ここがね、適用欄ということになります。特にね、長くなっちゃっても、短く少しだけでも、どちらでも構わないように、ソフトはそれに対応するように、結構文字数がそこそこ多いなっていう感じまで対応できるようにはなっていますし、短いのも本当一言でもいいようになって、いかにその人の意向によって使いやすくなっているかっていう風なんですよね。なので、その辺の制限はないわけなので、自分なりの使い方ができるということになります。それでですね、私が実際に自分の経験で、これを適用欄に入れて便利だったっていうお話を今回少しだけ例を数点挙げさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。以前にですね、一度ですね、ハサミの例をね、どこかの動画でね、上げさせていただいたと思いまして、その場合はこの科目変わってきて、借り方が消耗品費、貸し方が未払い金っていうふうになっていくんですけれども、科目がね、違うもので、ちょっとね、例をいくつか挙げると、まずここにある材料仕入れ買掛金なんていうので言うとですね、多いのが生地を購入することなんですね。ハンドメイドバッグを作るための大元の大きなメイン材料っていうのが生地になりまして、でその生地の時にクレジットで支払うもんですから、一旦購入時には材料仕入れ買掛金という科目を立てて計上していきますね。その日に、の日付でですね。で、その時に、まずそもそもなんですけれども、ソフトに入力するときって、ソフトのに必ずですね、日付がインプットするように、最初に日付を入れることになっている経理ソフトが多分ほとんどだと思うんですよね。どのものもそうですね。で、そこは、違う場所、これと関係ない、ちょっと左上かどっかの場所に最初に日にちを設定して、あと多い日付でも、遡ってでも入れれるように、日付を指定する感じに、入れれるようになっているので、その辺は自由に、それこそ1ヶ月前の漏れがあった時も遡って入れれるようになんていうふうに、柔軟性はあるようになっているんですけれども、その日付っていうのがですね、そこに、その設定されている日付をオンにするというか、このね、入力したいその日付にするっていうことをやったらそれで適用欄なんて二重なんだからいらないって思うかもしれないんですけれども、実際私はですね、実はね、適用欄にもね、日付を同じ日付になる場合もあるし、ほとんどそうなんですけど、9割方、もう本当、100% 近くそうなんですけど、たまにですね、そうじゃない場合も例外であったりするんですけど、ほとんどが同じ日付なのに、この適用欄にもですね、2021.このアップの日付だと 08.21 というふうに日付を入れているんですよ。で、さっきインプットしたのになぜここの適用欄に入れるかっていうと、それはですね、適用欄に入れての検索の時に、その日付を入れるだけで何も帳簿の総勘定元帳の場面とかに行ってお部屋に入っていかなくとも、総勘定元帳っていうのはですね、ちょっとね、あるお部屋に入っていかなきゃならないんですよね。一回その計上のお部屋、仕分けをする入力計上の振り替え伝票っていうんですけどね、こういうのね、こういうのを打ち込む入力画面から出て、総勘定元帳を作る画面っていうか、そういうとこに出るっていうので、そのままね、できないんですよね。すると、その一回お部屋を出て、もう一なんかドアを開けてなんていうことをする作業がちょっと一手間二手間あるんですよ。それで日にちで日にちをくくって、あと科目をね、指定しなきゃいけないと思うんですよね。なので、それをやる手間を考えると、じゃあここに
この時に少しずつ入力の日ごとにその日付を入れるっていうことのちょっとだけ苦労を分散させておきながら、ごま粒のような塩粒のようなね、分散のさせ方をしながらちょこちょこなんだけど、必ず頭に日付を入れるっていうことをしていくっていうことをした時に、今度は科目とか関係ない総勘定元帳とかその簿記に沿った作業じゃない、この日の日付のだけの中での全ての形状を見たいなんていう時に、形状のものをそういうふうに表、一覧表の仕分けの表を見てもいいんだけれども、くくることができるっていうのが検索窓にですね、 2021.08.21 を入れるっていう、なんか意外なこのね、普通では使わないだろうっていうような当たり前すぎて、日付を入れるっていうことを一応してて、これが意外に役立ったことがあるというのが一つ目です。そして二つ目なんですけれども、お客様がある場合にですね、個人のお客様の場合、なんか会社さんの場合とかもあるんですけども、いずれにしても、そのお名前を検索窓に入れてやると、そことの取引だけが出てくるっていう感じで調べるのがすごくよく使えますね。なのでそれは元帳にはね、元帳だとね、勘定科目だけしかくくれないっていうことがあるじゃないですか。それをその適用欄っていうところだと、その勘定科目、人の名前って勘定科目じゃないじゃないですか。だけれどもそれを買った時もそうなんですよね。お店の名前とかね、そういうのももちろんインプットした時の正確なお店の名前入れなきゃならないんですけども、正確な名前が思い出せないなら、フルに書こうとし、やろうとしないで、一部、例えばですね、記事、じゃあ、お花が柄物記事安っていう名前があったとしますよね。柄物生地ショップみたいな名前があったとしたときに、柄物生地のその後は嫌だったかな、なんとか店だったかなっていうので思い出せない前に柄物生地だけ入れるんですよ。そうするとその柄物生地ショップが反応して、その元帳とは関係なしに集まっていくんですね。そうすると何がいいかっていうと、例えばなんですけど、入力ミスで勘定を間違えてた場合に、勘定科目でくくっちゃうと、そこに入ってこないから漏れるじゃないですか、結局。それが、お店の名前とか適用に入れたものっていうのは、意外と勘定科目のミスを通り越して、拾ってあげることが、受け皿というか、ことができる場合もあるっていう、検索の仕方ができるよっていう感じですね。これ2つ目です。ということで、もう2つだけの紹介にさせていただきますね。それで、結局はですね、適用欄なんてなくてもいい考え方の人もいて、ただただ数字だけをこうってアップしていけばいいかもしれないけれども、やっぱり私のような個人はですね、もう時間もないし、手作業でいろんな人が分担して、細かくその人がたちが把握してるとかいう大きな会社とはちょっと違うもんですから、そうするとですね、いかに短い時間で素早く探しているものも見つけたりとか、なんかスムーズにこういうね、なんか作業というものを進めていくかってことになると、やっぱりね、そのちょっとその適用欄に入れるその都度の作業は多少文字数が多くなったりもするかもしれないけれども、後で使える情報をこの黄色いところの適用欄に細かくちょっと入れていくことで、まあ必要のないことなんか入れる必要ないですけど、自分で考えてみて、後から調べて何か役に立つような情報をポイントとして盛り込むっていう工夫を、この適用欄に入れるべきところにルールとして入れていくのが、とても後から使いやすいことがあるなというお話でご紹介をいたしました。ありがとうございました。